今日はね、つららさんと今回コラボで企画しましたフィッシングスリングバッグのご紹介です。実はね、以前小賀健くんと一緒に釣りに行った時にお互いがね、スリングバッグ持ってたのよ。しかも全く同じブランド、同じメーカー、同じブランド、うん。で、まあその辺も意気投合しちゃってね。で、そのフィッシングシーンにおけるワンショルダーね、スリングバッグの良さをね、まあ2人で語ってたんだけど、あのさ、なかなか海外製品って手に入りにくい上にこうちょっとお高いんですよね。僕が初期に使ってたのはパタゴニアさんのフィッシングスリングだったんだけど、最近価格見るともう3万4、5000円みたいなね金額になってるので、まあ小賀健くんデザインのもとでなんとか自分たちのもので、皆さんがねある程度、リーズナブルに使えるものを作ろうじゃないかといって企画したのがこのバッグです。はい、ということで、いろんなメーカーのスリングバッグを使ってきて、その中でこう足りない部分をね、補った形でデザインしてますので、ね、非常に使いやすいです。まあワンショルダーなので肩掛け式で、使うときは前に回して、でこのいくつかあるコンパーメントが横に開けるっていうところもね、スリングバッグの良さです。まあ今のように座っててもね、立ってても、スリングバッグを前に回せば、この2つ3つあるコンパーメントのジップがね、こう横に使えるようにセットしておくとすごく便利です。例えばこの一番外側、これマチが広いんだけど、ここの場合全部開けない、こういうふうにして使います。でこの中にあるね、ライトゲームケース J、ランガンミニコンテナーだとか、ここを少しこう物置に使えるんだな。こういうふうにジッパーを中途半端に開けておくとね、ほんの少し受けがあるだけでもね、非常に物を打ちにくいので、ね、この辺もちょっと助かってます。かなりのね、大容量にできているので、こういう長財布だとかライトゲームケース J などがこの一番外側のコンパーメントにしっかり入ります。マチもそこそこ深いのでね、今のような例えばこの一番外にランガンプラグコンテナで、こういう比較的大きめなボックスでもすっぽり入っちゃいます。まだ余裕がある、マチにここへランガンコンテナボックスを1個入れて、プラスライトゲームケース J を2枚入れても入ります。次はね、一番マチの広いコンパートメント、ミッドですね。今開けてたのが外側で、次はこの中、ここが一番大容量になってます。はい、現状ここへランガンプラグコンテナーとフリーコンテナーのね XL サイズ、はい、2個。まあ僕なんかこんなにたくさん普段ランガンでねボックス持ち歩くことないので、本当に外側に1個あれば、もうプラグからジグヘッドワンまでこれ1個に収納して、あとはもうリーダーとカッターぐらいをこの一番外側のコンパーメントに入れます。でここの一番街の広いところにはね、天候がちょっと不安定な時なんかもレインウェアをね、上下入れておくこともできますから、そういう使い方の方が多いかな。はい、ということでここが一番街の広い、ね、収納部分です。次は一番奥側の収納スペース、ここは街はね薄いんです。ですので薄いもの、ね、書類なんかも入れられます。薄いもの、僕はねこのバッグすごく気に入ってて、釣り場だけじゃなくて普段の出張の時
でちょっとしたお出かけや出張の時なんかも、ね、このバッグで持ってきます。で出張時はね、新幹線移動なんかで退屈なので、ここへ僕は普段 iPad 入れてるんです。はい、iPad iPad スポット入っちゃう。でこの中、ジッパーはね、あの防水ジッパーまではね、今回値段が高くなっちゃうので使わなかったんですが、多少の雨が降ってもこの中のものが濡れないような、この辺の素材のね工夫はしてます。はい、それからここの斜めに、またもう一つ収納スペースがあります。ここはもうスマホ入れですね、これ。はい、で、あのプロサイズ iPhone だとね、プロサイズ一番でかいやつで、 Android でも一番大きいものがこう向きに、ここのスペースだけ横向きにポケットが作ってありますから、はい、ここがスマホ収納部分ですね。で最後になりますけど、実はこっち側にもあるんだよね、ポケットが。これはもう背中側ですね。はい、ここも多少の雨程度じゃ中に水が侵入しないような工夫がちょっとされてます。ただし防水ではないので、あの過信はしないでくださいね。防水バッグではありません。あとはまあ D 缶がね、非常にたくさんつけてあるんですね。ここにも、ここにも、ここにも。まあ僕なんか喫煙者ですんで、灰皿をねここにぶら下げてますけど、かなり大容量のねスリングバッグです。これおそらく容量ちゃんと測ったら10リッターぐらいあるんじゃないかなっていうくらいね、たくさん入るんですよ。まあ、重たくなるのがあんまり好きじゃないのでね、僕はそうたくさんは入れないんですけど、やっぱりあのかさばるウェアなんかがね入れれるとか一番気に入ってるかな。ただここにある程度のウエイトが入ってて、テトラ体なんかをこうよじ登ったり降りたりするときにこう前に落ちてきちゃうよね。うん、これは非常にね危ないんです。うん、この辺がリュックと違うところで、こうブランブランの状態なんです。ただそこもさすが小賀健くんデザインでうまいこと作ってありまして、実はねベルトが1本ここに隠してあるんです。出してみますね。はい、ここのクランプにもはめたんですけど、これをパチッと外して、内側から抜く隠しベルトがあります。はい、こういう、ね、でこれはどう使うのかというと、山道歩いたり坂道登ったり降りたりねする際にですね、バッグを安定させるためのベルトです。で先ほど出したベルトを前に回して、このフロントのベルトのクランプのここへくっつけるんですね。でギュッと締める。はい、これで3点支持になりますから、これだと全然落ちてこない。今かなり重たい荷物入ってるけど落ちてこない。まあこういうところもね安心して使っていただけるようにね工夫がしてあります。はい、使ったベルトをしまうときはもう普通にここから入れるだけです。入れてここの収納クランプに留めておく。まあ、この辺ゲー細かいよね。僕最初このクランプ何なんだろうと思ったら、この隠しベルトをしまっ
して固定させるためのものだった。はい、これで普段このベルトはね全く邪魔にならない。まあ、普段のあの堤防をね欄干する時なんかは全然今のベルトは必要ないですからね。まあでもテトラタイヤを登ったり降りたり坂道登ったり降りたりするときはやっぱり出した方が安全なので、こういうベルトもねちゃんと設置してあります。僕ちょっとよくわかんないんだけど GoPro をね肩にセットできるように考えてるんだというふうに小川健君言ってました。このベルトの幅とか厚みが肝になってて、GoPro 専用のこういうベルトを取り付けるこうクランプがあるんですけどそれがここへバッチリはまって肩に GoPro もしくはインスタ360とかね立てられるように考えてあります。